リータです。本日は地元神奈川再発見、神奈川県民割についてお話ししたいと思います。このキャンペーンですね、だいぶ前から始まってはいたんですけれども、このチャンネルで特に話したことがなかったので、改めてお伝えできればと思います。まずこちらのキャンペーンなんですけれども、神奈川県民割、神奈川県民が神奈川県内を旅行したりとか旅するときに使えるキャンペーンとなりまして、全国的に行われている GoTo キャンペーンですね、 GoTo トラベルのキャンペーンと併用して使うことができる、かなりお得な割引のキャンペーンとなっています。では実際に見ていきましょう。はい、まずこちらですね、11月2日現在の、販売状況なんですけれども、結構人気があるということで、すでに販売が終了しているところもあります。でまず一番の旅行事業者ですね、旅行代理店情報なんですけれども、 JTB 日本旅行、東武トップツアーズ、近畿日本ツーリストにおいては、ウェブサイトの販売並びに店頭での販売は好評につき終了しましたということですので、こちらの4つの会社からはもう購入することが現代ではできなくなっているということですね。はい、まだ売っているところはあるんですけれども、販売状況日々変化をしていますので、お申し込みする際には必ず各旅行会社に確認する必要があるということです。はい、あとはですね、下のチョコちょっと上げていくんですけれども、2番ですね、宿泊事業者ですね、ホテルとか旅館で直接予約をするというものですね、直接予約をして販売するというものについては、好評につき現在一旦受付を中止しておりますということなので、直接はできないということですね。必ずしもどこかの、事業者を経由してというか、どっかの会社のサービスで予約をしないといけないという形になっています。そして3番目ですね、OTA オンライントラベルエージェントなんですけれども、こちら下にある通りになりまして、JTB とかヤフートラベルとか下に書いてあるんですけれども、ちょっと一旦上に上げています。はい、現在販売されているものの一覧になるそうなんですけれども、一番下の株式会社トラベルウエストについては好評につきも完売しているそうです。上の3つですね、 JTB ルルブトラベルとヤフートラベル株式会社ゆこゆこの3つにつきましては、もう10月から販売を開始しておりまして、一応現時点においてはまだ販売中ということですね。こちらのまた日々変化をしていくので、いきなり完売になることもあると思うんですけれども、現時点ですね、11月4日現在においてはまだ販売しているそうです。このサイトには2日と書いてあるんですけれども、今この動画を作っているのは4日なので、4日の時点ではとりあえず大丈夫かなというところですね。そして下の2つあその下の2つですね、ジャランと楽天トラベルですね、この2つにつきましては11月9日月曜日の10時からということなので、来週の月曜日10時から販売が開始になるというものです。まだ始まっていないので、この2つについては、今見てもないと思うんですけれども、売り切れたわけではなく、まだ始まっていないだけですので、ご了承ください。続いてちょっと下を見ていきましょうか。あ、そうですね、ここに書いてあるんですけれども、OTA オンライントラベルエージェント、なんか難しそうなこと言うんですけど、結局ウェブで売ってるやつですね、楽天とかヤフーとか、そういうオンラインで買える事業者のことをオンライントラベルエージェントと言っているそうです。 OTA っていうんですね、初めて知りました。各社ですね、そういう会社はそれぞれ割引のシステムとかサービスとか異なりますので、必ず予約とかお金払う際に希望する割引が適用できているのか確認してくださいということですね。後でやっぱりちょっと適用されてなかったという時に、後から言っても適用できないと思いますので、ご注意くださいというものですね。そして各社予算が割り当てられているようで、その予算が終了次第割引での販売は終了になるそうです。はい、でこちらですね、下の地図ですね、ピンクと青の色分けをしている地図になるんですけれども、色分けがなんで色分けされているのかという点について、後で金額が違うので改めてご紹介するんですけれども、まず青い方ですね、定番エリアとなっているのは、横浜市とか鎌倉市とか
箱根町ですね、横浜、鎌倉、箱根でも、もういかにもな観光の定番スポットですね。そういったところはもう、定番エリアという扱いになっています。でそれ以外のエリアですね、それ以外の神奈川県内すべての場所が再発見エリアということで、まあ、黄色の色がついてますね。川崎とか横須賀とか、まあ、相模原とか、まあ、結構藤沢とか小田原とかですね、湯河原もそうなんですね。そういったところも全部再発見エリアということになっています。後でこの何が分かれているか何が違うのかというのを改めてご案内いたします。で続いてですね、ちょっと一回話が変わるんですけども、そもそもいつからやっていたのか、いつまでやるのかというものにつきましては、もうすでにだいぶ前に始まっていたと申し上げた通り、今年の10月1日ですね、ここからも予約受付は開始していまして、まあ、実施期間は10月8日からということで、もうすでにもう1ヶ月弱ですね、もう始まっているものになります。で終了なんですけれども、来年ですね、令和3年2月28日までの宿泊まで利用分ということで、2月28日に泊まって3月1日にチェックアウトする、その日までは一応適用範囲になるということですね。そして改めてこの地元神奈川再発見、神奈川県民割とは何ですかというものなんですけれども、新型コロナウイルスの感染症によって、まあやはり旅行の需要が落ち込んでいるということで、まあ宿もそうですし、旅行代理店とかありとあらゆるところが今のダメージを受けているということで、そこの回復を望むというものと、あとせっかくの機会だからでしょうね、神奈川県民が、まあ、地元神奈川の魅力を再発見する、景気を提供することということで、多分神奈川県としては、神奈川県民が他の市町村、都道府県ですね、いろんな他の他県に行ってお金を使うというよりかは、まあ神奈川県内にお金を落としてくれた方が都合がいいんですよ。神奈川県の中が潤うので、まあそうは言ってはないんですけど、多分実際そうだと思います。神奈川県民が県内でお金を回してくれるようにということでやっているんだと思うんですね。そしてさらにはその定番のスポットだけじゃなくて、横浜とか、鎌倉とか箱根とか、お客さん減ったとはいえ、なんだかんだ観光客来るじゃないですか。そうじゃない、本当に観光でそんなに来るところじゃないのかなというか、自分も行ったことないんですけれども、そういうところですね。ただ県内、いいところはいっぱいありますので、そういったところを再発見してほしいと。あんまりお客さんが来ないところにはお金いっぱいあげるから来てねと、本音を言えば多分そうだと思うんですけれども、そういったところは割引率をアップしていますということです。はい、ということで、県にとっても、そういう事業者にとっても、観光客にとっても、みんなにとってウィンウィンウィンな、そういったサービスになるんじゃないかなというものですね。はい、ちょっと下の方を進めていきますと、改めて言うまででもないんですけれども、感染予防はしっかりしましょうねというものですね。あと、俳優の鶴野さん、これ藤沢市在住の方だったんですね。知らなかったです。動画はちょっと後で見ようかなっていう感じです。はい、そして対象期間は改めてにはなるんですけれども、令和2年の10月8日から令和3年の2月28日宿泊までというものですね。そして肝心な割引額、これめちゃくちゃ気になるじゃないですか。はい、こちらなんですけれども、宿泊だけじゃなくて日帰り旅行も、GoTo トラベルキャンペーンと併用して使うことができるということで、めちゃくちゃお得ですねこれ。まだ県内の旅行をあまりしていなかったので、というかそうですね、10月になってから県内の旅行を全然してなかったので、使ったことないんですけれども、めちゃくちゃお得ですね。ちょっとこれ使ったらまた紹介しようと思うんですけれども、再発見エリア、定番エリアではなくて、再発見のエリアですね。さっきの黄色い色がついていた方なんですけれども、そちらと最大、7500円割引するというもんですね。これさらに GoTo も使えるとなると、めちゃくちゃ安く泊まれますね。で日帰りでも、最大5000円ということで、それも GoTo 割り引いたらもうほとんどお金払わないでいいんじゃないかっていうくらいの旅行もあるんじゃないかなと思うんですけれども、一応その金額、まず宿泊の方から見てみますと、まず定番エリアですね、横浜、鎌倉、箱根ですと、5000円から9999円までの
旅行ですと、まあ、1000円割引がある。で1万円から14,999円だと2,500円、そして15,000円を超える宿泊だと5,000円を割引いてくれるというものですね。再発見エリア、まあ、横浜、鎌倉、箱根以外のところですと、まあ、それぞれ2,500円、5,000円、7,500円の割引ということで、まあ、一番安い5,000円の宿泊でもその半額にあたる2500円ですね、まあ、こちらが負担してもらえるというか割引になるということで、だいぶお得ですね。 GoTo も使って、さらに地域共通クーポンとかももらってたら、もうすごい、もうまあただとまで言わないですけど、めっちゃ安く泊まれるじゃないですか、これすごいですね。しかもこれあれですね、先にもう割引してくれるので、昔というか始まった頃の GoTo みたいに後で申請してお金振り込んでもらってとか、まあ、そういった手間もなく、もう最初から引いてくれるということみたいですね。すごいありがたいですね。素晴らしいですね。そして下の方が、これがあれですね、下が日帰り旅行ですね、まあ、電車とか船とか、まあ、バスとかそういう旅行だと思うんですけれども、こちらですと、まあ、金額によって、まあ、定番エリアに行く場合は、まあ、1,000円、1,500円、2,000円、3,000円ということで、マック3,000円まで出してもらえると。そして再発見エリアですと、まあ、1,500円、2,500円、3,500円、5,000円ということで、日帰りでも最大5,000円出してくれるとめちゃくちゃ太っ腹ですねというものになりますので、まあ、これちょっとぜひ神奈川県内旅をしたいという人でしたら、もう使わない手はないなと思いますね。はい、あと何があるんだろう、新着情報はいいかな、この辺もちょっと飛ばします。だいぶ下までスクロール一回したいなと思います。申し込み方法はそうですね、各事業者にお申し込みくださいというものですね。はい、でまあ、適用とならない場合、まあ、あと感染が拡大して、まあ、ちょっとその旅行する環境じゃなくなったら、まあまあ、当然とは当然なんですけど、まあ、適用がなくなったりとか、あとはまあお客さんの都合でキャンセルした場合ですね、こっちの都合でキャンセルしたら、まあそれはもちろん、適用にはならないですし、あとはまあ、まあ、そうですね、取り消し料を支払いたり、まあ、キャンセル料普通にかかりますよと、まあ、特にあるわけじゃないですね。そしてよくある質問ですね、これちょっと一個ずつ言おうかなと思ったんですけれども、押すと PDF が開いてめちゃくちゃ多いんですよ。多分いろいろ神奈川県も質問が後から出てくるの、もう嫌だから先に書いとこうってことですね。素晴らしいと思います。事前にありとあらゆる Q&A が書いてありましたので、もし気になったら質問する前に一回ちょっとこれを見ておくといいんじゃないかなと思います。そしてまあどうしても質問したい場合にはお問い合わせ先なんかもありますので、まあ、こちらに電話で聞いていただければいいんじゃないかなと思います。はい、そうですね、最初にお伝えした通り、まだこれから始まるところと、これから販売を開始する事業者とか、もうすでに現時点で販売しているところとか、もう売り切れているところもあるんですけれども、十分これ有効に活用していけばかなりお得だと思いますので、ぜひ神奈川県民の方で神奈川県内旅行したいなと思う方はぜひ利用してみてください。はい、では本日もご視聴ありがとうございました。よろしければ高評価とかチャンネル登録とかしていただけるとすごい嬉しいなと思いますので、もしよければで全然構いませんので、よろしくお願いします。それでは、さようなら。